は知らなかったんですけど、去年の、地元産の花満天という、小麦粉を使わせてもらいました。ちょっと白っぽい人は花満天が足りなかったもので鶴屋さんの地粉を使ってありますけど、白っぽい方が地粉の鶴屋さんで、ちょっと黒っぽい方が花満天です。でレシピはここに書いてありますので、今日午前中10時から集まって10人ほどの会員さんで作っていただきました。以上です。鬼かけっていうのはここ佐久の地方ですとお葬式とか何か人ごと寄せた時に主婦の皆さんが自分で手打ちして出していたごちそうだっていうことでこの地元にいるならば手打ちぐらいが自分で作りたいなってことで今勉強中ですが今日のちょっと太かったり細かったり心配なんですけれど小麦粉だけは自信がありますのでゆっくり味わってください。昨年はたくさんもうすごい感動したのは人参の花が取れました。すごい香りがいいんですよね。それからカメムシがこれカメラで撮ったんですけども20何種類カメムシってすごいんですってね。百何十種類ですね。でも標高800メーターぐらいのところでどのくらいいるのか毎日がその畑に出るのが楽しみで。草を取らないとどうして美味しい野菜ができるのかというショッキングな見出しに誘われてきてくださった方も多いようですが、うちは小諸の北大井っていう場所にありまして、そこは標高770、80ぐらいの、いわゆる巡行霊地みたいなところで、当然ながら高原野菜の産地なんですよ。当然ながら農薬とか化学肥料とか使ってやっていたんですけども、うちが引き継いで何年かしてからやっぱりこんな農業面白くないなって、それから農薬使うことで結構体が疲れたりしてきまして、ならばそういう農薬を使わないような農業をしたいなということをずっと思ってたんですけど、いわゆる今の進む社会っていう先に何があるかなっていう、このまま行ってもいいのかなっていう不安感がある。向こうにバラ色のそういう社会があるのかどうかっていう、とこを見て、それで結局はもう資源を食いつぶして成り立ってる今世の中だから、結局はどっかでちょっと壁に当たっちゃうんじゃないかなっていうふうに思うんですよ。だとしたらもう再生産永久的に再生産できるようなそういう生産の方法とか自分たちの暮らしもそういうところに暮らしていった方がいいんじゃないかなっていう思うんですよね。集まっていただきましてありがとうございます。それで今日が第6回、今回が第7回と、また他のいろいろなイベントがありますので、今日あそこに連絡先書いていただいたところ、もしまたエコクラブにエコクラブというのは立科町だけのものではないので、どこのクラブにお住まいの方でも入っていただけるようなそういう自由な会になってますので、会に参加していただければまた会放その他、お送りしたいと思います。ぜひよろしくお願いします。今日はありがとうございました。